リーサルウェイコンです。よろしくお願いします。今日は、ハートビートさん、今日3月21日の、はい、ハートビートに、お越しいただきありがとうございます。ちょっと楽器の転換とかがあるので少し MC をさせていただこうと思うんですが、少しじゃないすごい市場で申し訳ないんですけど、ちょ最近ちょっと自分陰キャなんですけど、ちょっとこういう部活に所属している以上おしゃれをしなきゃいけないかなと思って初パーマをかけてきたんですけども、その時ありがとうございます、ありがとうございます。その時もう本当自分初だったので、まさか金額が8000円もかかると思ってなくて、実際してもらったらそれだけの労力がかかってると分かったんですけれども、プラス整髪料で1万とか超えて、うわこんなにおしゃれするのってお金かかるんだなって、いやーマジで本当自分はまだ男だからいいですけど、女性ってその上ですごい化粧とかだとか本当におしゃれにお金かけてて、いや大学生って、で特にこの時期ってすごい、まあ、その卒業の時期ですし別れの時期とかいうのもあって結構飲み会が多かったりとかで、ね、まあ、そういうの込み、いろいろ込みでちょっと気づいたら結構 ATM で落としていたはずの重かった財布がだいぶ軽くなってて、いやマジでその時もマジでビビりました。超ビビった。Go, go, go.
先ほどはあの曲の導入のためにお聞き苦しい MC にお付き合いいただきありがとうございますできればもう 2,3 歩前の方に詰めていただけたら嬉しいです。ありがとうございます。さっきの MC 着地点がわからなかった。あそう、金がなくてビビったになると思う。いや、パーマ当てた金で高いってビビったに行くかなと。転換の速さ次第で着地点をいくつか用意していて、すごっすごい。ちょっとそのウェポンさんの方、ペースのウェポンさんの方を見つつ、どこで着地させようみたいな感じを。ごめん、ありがとう。すごい、めっちゃ怖いよ。で、自分たちは次で、最後の曲になるんですが、まあ、さて最後っていうことで、ね、今の6年生の先輩方も今回のハートビートがこの軽音部で出られるライブは最後ということなんですけれども、まあ、でも3月別れの季節ですけど、まあ、そこがまた新しい出会いの始まりで、また明日も来て4月も来て新しいことが始まっていくので、まあ、そうやってこう悲しむのもいいと、思い出に振り返るのもいいと思うんですけど、また新しい生活を夢見て明るいネガティブじゃないポジティブな気分で、終われたらなと思いますので、またハートビートも続いていきますので最後まで楽しんでいってください。よろしくお願いします。それじゃあ最後の曲になります。
ました。リーザベートでした。